沢大学の美容室ワイドバーの藤川です。今ホームページを持ってるんですけど、あるコンテンツのページを作りたいと思ってるんですけど、ホームページ内で作った方がいいのか、ペライチで作った方がいいのか、どっちがいいでしょうか。いただきましたね。で、まずペライチの補足説明だけ簡単にパパッとしてみますと、1枚の縦に長いね、まあ、要するにランディングページと言われるやつですね。縦長いページを作れる、日本でナンバートップシェアを持つ、無料化作れるランディングページ制作サービスがペライチというやつで、これが非常に SEO が強いということで、それでね、注目されているんですけど、で藤川さんのはホームページがある、ね、でペライチもある、どっち作ったらいいのっていう、まあ、そういうお話なわけですけど、ズバリ言うとですね、両方作った方がいいです。例えば、特定の年代の、具体的に言うと 何十代、50代、くせ毛パーマ、50代くせ毛カットっていうのに作るとするわけでしょ。で、50代くせ毛カットで、まあ、ペライチで作ってもある程度上には出ると思いますし、あとはくせ毛カットで作ってるホームページがあるんだったら、それはそれでそっちでページ作っても、まあ、上に出ると思うんですね。でもですよ、例えば50代くせ毛カットで、まあ検索ってまず10個出るじゃないですか。検索した時に10個で、例えば1位がペライチ、2位が自分のホームページだったら、もうどっちかを押すでしょ。とか、もしくは1位が自分とこ、3位が自分とこみたいな。で、端的に言うと1位と2位だ、1位1個しか作らずに1位しかありませんと、2つ作って1位と2位両方ありますだったら、まあ端的に言うと、簡単に言うと、要するに倍じゃないですか、見られる数がでしょ。で、そうすると2つ作っちゃった方がで、ね、10個出るうちのね、そのうちの10分の1じゃなくて10分の2を取るってやってしまった方がいいですよね。で、もっとの話言えば、ね、YouTube も上げるとかね、とか、ブログにも書くとかね。で、10個のうちの3つとか4つとかね、取る割合もっと増やしたら、もう10個出るうちの4つは自分のとこだよみたいなね。もうそしたら他に勢いないんじゃないですか、っていう。まあでも、ホームページで作って、ペライチで作ると2つ取れるんで、それで 1位、3位とか1位、2位とかって状況できれば、もうほぼほぼ自分のとこでもって取れるわけなんで。だからね、もう2つ作った方がいいんです。ただ、1個注意点があって、重複コンテンツって言って、ただ単に写真も文章もコピペして作ればいいわってやり方すると、全く内容同じっていう風になると、 Google さんが、いや同じ内容は嫌で、ね、1個いらんじゃんって言って、1個ね、表示しないんですよ。これ重複コンテンツって言われます。なんで、書く文章の書き方とか、まあ、そういったものもね、ちょっと変えて、でそうすると重複じゃないので、10個のうちの1位2位みたいなとか、1位3位とかっていうのが、まあ取れるという可能性が上がるんですね。まあ、なんでちょっと重複コンテンツだけ気をつけてね、ね、で作っていく、で、ね、占有率上げて、よりお客さんの来る数増やすっていうことをね、された方が絶対にいいので、ぜひ ね、くせ毛カットボブといえばね、駒澤大学近くのワイルアですからね。ぜひ頑張ってください。はい、ありがとうございます。